では IF さん、報告をお願いします。国民の意識調査アンケートの結果ですが、先週よりもはるかに評価が上がっていました。おそらくですが、ネプコと B 社の役割を明確化したことにより、治安等の改善が図られた結果だと思います。ネプコに関しては、急増している妄想モンスターや危険種の討伐が国民から評価されているようです。 B 社に関しては、相変わらず子供たちに人気があるせいか、主婦層の支持も高まっています。一時はどうなることかと思いましたが、これならプラネテューの満開ですね。すごいです、ネプネプ。やっぱりネプネプはやればできる子です。せんせん、どうや。ですが、その反面、二人の良くない噂やデマもネットを中心に出回っていることも事実です。それ、例えばどんなものでしょうか。 B 社に金を請求された。ネプテューヌはいつも遊んでばかりで仕事していない。平日の昼間に二人でおもちゃ屋で買い物をしていた、などです。ある意味事実ですね。ちなみにこれはどこからですか。ネット掲示板の M チャンネルで最も多く見かけた書き込みです。ですが、そのせいもあって、アット将軍のまとめサイトなどの有名ブログにも取り上げられています。もう失礼しちゃうよね。たまたまあの日は休みだったから、 B 社と遊びに出かけただけだったのに。けど、どうして教会の中でのネプコのことまでまとめられてるのかしら。てかさ、このアット将軍のまとめサイトってやつ、記事のまとめ方に悪意がありすぎるんだってば。見てよ、ネガティブな噂が必ず記事の最後に来るように順番を変えてるんだよ。こういう記事の最後のコメントって、書き手側が意図しなくても読み手側は記事の結論として受け取るって前にベールが言ってたもん。確かに言われてみればそうかもです。絶対このサイトの管理に私に恨みある人がやってるよ。もしかして身に覚えがあるんですか。そりゃあ、これだけキュートでチャーミングでとっても強い私に嫉妬してる女の子に決まってるよ。うわ、もしかしたら私が高嶺の花すぎて近寄りがたいから失脚したところをアプローチしようと考えてる男の人だったりして。いやあ、これだから人気者は困るな。理由はどうであれ、この問題はどうにかしなくてはいけませんね。プラネティウムだけでなく、他の国でも同様にゴールドサードと女神様たちの悪い情報ばかり記事にされてますし。質の悪いゴシップ誌みたいね。となると、うかうか外出もできないよね。ってことで、プラネティウムのためにしばらく家に引きこもります。どうすればそういった考えに行き着くのでしょうか。まあ、ネプコですし。よし、コンパ、私の部屋で一緒にゲームしよう。ネプギアが修理してくれた渦巻きマークのゲーム機に対応したゲームソフト見つけてきたんだ。それってゼロ次元に行くきっかけになったあのゲーム機ですか。そうそう、あれ以来ゼロ次元には行けなくなったけど、ゲーム機としては遊べるみたいなんだ。渦巻きマークのゲーム機でござるか。将軍のブログネタ集めに忍び込んだつもりでござったが、まさか例のゲーム機の在りかまで判明するとは。さすが盗み出すか。まずは将軍に報告でござるか。ステムなくせにご苦労であった。見つからないとは思ったが、まさか女神が持っていたとはね。ありかさえ分かれば、あとは奪うのみ。もはや我が手中に収めたも同然だ。ではステマックス、例のゲーム機を頼む。よい。おい、こら、なぜ私ではなく忍者なのだ。貴様も知っているだろう、私もそのゲーム機を探しているとな。それは重々承知している。だが、ありから分かった今、
求められるのは確実さ。しかも場所は教会。失敗は許されないのだ。私が失敗するとでも？もう自分が女神にやられたことを忘れたっちゅか。これじゃオバハンじゃなくてババアっちゅね。ガキに蹴られて捕まった情けないネズミはどこの誰だっただろうな。豊島のおばはんにだけは言われたくないっちゅね。ドブネズミ風情が生意気な口を。双方ともやめるでござる。将軍の御前でござるぞ。空気忍者は黙ってな。空気アフィモージャスよ。貴様がそこまで言うならここはおとなしく空気忍者に譲ってやるよ。ただし失敗したら分かっているだろうね。まったく自分勝手なやつっきゅ。ではステマックスよ頼んだぞ。はっ、ドイ。おばはんの信用もすっかりガタ落ちっきゅ。まあ、あれだけ失敗すれば当然っちゅね。プラネデューヌだけでなくリーンボックスでも失敗したらしいでござるな。ところでワイシュー殿、この度の任務手伝ってほしいことがあるのでござるから。オイラにっちゅか。別にいいっちゅが、そういえばなんでお前はオイラが捕まった時に情報を漏らしたことを話さないっちゅか。マジコンヌ殿による無作為なゲーム機の窃盗が繰り返されればいずれバレていた情報でござる。たったそれだけのことで仲間の失敗を咎めようとは思わないでござるよ。けどほうれん草は社会人の常識っちゅよ。何かあった時に怒られるのは自分っちゅよ。それなら心配は無用でござるよ。この任務拙者が必ず成し遂げるでござるからな。皆さん大変です。緊急事態が発生しました。どこかで子供たちが。いいえ違います。再び羽田シティがモンスターに襲われているという情報が入りました。また。大至急現場に急行してください。イーサンさん、住民の皆さんは大丈夫なんですか。わかりません。突然のことに現場も混乱しているようで。なら早く現場に行こうよ。事件は教会じゃなくて現場で起こってるんだよ。あんた、そのセリフ言いたかっただけでしょう。あ、バレちゃったけど、その意見には賛成だわ。原因が何かもわからないし、早く向かいましょう。美女は無理しなくてもいいよ。モンスター討伐なら、私たちに任せて。うん。それじゃあ、愛ちゃん、コンパ、急ごう。リーシャさん。ふう、これだけモンスターを誘導すればそろそろ女神たちも来るはずっちゅ。なんかいっぱいいる。ぎゅっぎゅっ、罠とも知らずにやってきたっちゅね。思ってた以上の数ね。皆さん、大丈夫でしょうか。怪我とかしてなければいいですけど。やっと来たっちゅね。ああ、脱走ネズミ。まさか、あんたがこれを。オイラが盗みしかできないと思ったら大間違いっちゅよ。オイラから溢れ出るカリスマと IQ250 の頭脳にかかればモンスターたちにこの町を襲わせるなんて朝飯前っちゅ。IQ250 ですか。キュッキュッ、コンパちゃんも驚いてるみたいっちゅね。これはオイラへの好感度爆上げっちゅ。きっと私頭のいい人大好きです。ネズミさん結婚してくださいな展開間違いないっちゅ。ところでアイちゃん、 IQ250 ってどのくらい頭がいいんですか。ズゴー。そうね、人間の場合は結構頭がいい部類に入るんだけど、ネズミの場合はその10分の1なんじゃないかしら。なんだです、
れ込んでる。何を今さら。何回捕まっても悪さをやめない時点で筋金入りのバカじゃない。バカバカうるさいっちゅん。お前らの方こそこんな簡単な陽動に引っかかるなんてよっぽどのバカっちゅん。陽動しまったっちゅん。へえ、おかしいと思ってたけどやっぱり狙いがあったのね。ネプコ、コンパ、このネズミを捕まえて吐かせるわよ。こいつはすごいわ。獲物は誰かしら。やっ、ガンガン行くわよ。まあ、ボコボコにしてやるよ。私の番ね。さあ、洗いざらい吐いてもらうわよ。そしてその後は今度こそ警察に突き出してやるんだから。チュッチュッチュッ。そんなことをしているとお前らの大切なゲーム機がどうなっても知らないっちゅよ。ゲーム機？
狙いはそれだったの？やっと気づいたっちゅね。オイラの役目はお前らを教会から遠ざけることっちゅ。まんまと引っかかったっちゅね。やばいよ、アイちゃん。早く教会に戻らなきゃ。さっきから話の内容が見えないんだけど、なんであんたが動揺してるわけ？こいつの話がその通りなら、ネプコがこいつらの探してる渦巻きマークのゲーム機を持ってることになるのよ。持ってることになるんじゃなくて、持ってるんだよ。は？ほら、ずっと前に私が拾ってきてネプギアが修理したやつ、あれがそうなんだってば。バカ、なんでそんな大事なことを今まで黙ってたのよ。だってなかなか言い出すタイミングがなくって。アイちゃん、ネプネプを叱っても仕方ないです。早く教会に戻るです。そうね、モンスターもあらかた片付いたみたいだし。けど問題はこいつよね。警察に連れて行くのももったいないし、いっそのことここに埋めちゃう。うわー、アイちゃんが今までにないくらいブラックだ。そりゃ何度も人の好意を裏切られちゃ、さすがの私も怒るわよ。それが今般のことになるとなおさらだしね。はい、別にコンパだけ特別ってわけじゃないのよ。けど早くネズミさんをどうするか決めないとです。ならさっさと埋めましょう。ネプコ、スコップ持ってきて。ぎゅー、生き埋めだけは勘弁ちゅー。コンパちゃん、助けてほしいちゅー。ごめんなさいネズミさん、私もうネズミさんをかばってあげられないです。そんなもしかしてオイラが脱走したせいっちゅか？違うです。ゲーム機を盗むためだけにこんなに街をめちゃくちゃにして、たくさんの人に怪我をさせるなんて、そんな人私大嫌いです。ゴー！おお、効果は抜群だ。嫌い嫌い嫌いで嫌い、コンパちゃんがオイラを嫌い、しかも大嫌い、嫌いより嫌い。思った以上にショックを受けてるよね。嫌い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 。うわぁ、しまった、逃げられた。はや、まさにこれが失恋の痛みの速さ。アイちゃん、どうするですか？こうですか？しょうがない、あのネズミは諦めましょう。秘密結社が何を企んでいるかわからない以上、あのゲーム機を渡すわけにはいかないわ。例のゲーム機はあった？どうしよう、アイちゃん、やっぱりなくなってるよ。まったく、あんたが持ってるってことを話してくれれば防げたかもしれないのに。ごめんなさい。ま、過ぎたことを言っても仕方ないわ。まだ遠くに行ってないと思うし、探してみましょう。大丈夫だった？
もちろん住民はみんな無事だって話だし、これで私たちの支持率がまた爆上げ間違いなしだよ。今はそれどころじゃないよ。私の部屋からゲーム機が盗まれたんだよ。ゲーム機が？まさか秘密結社？多分そうだと思う。なんかゲーム機を持ったそれっぽい人見かけなかった？そういう人は見てないな。そっか。けど任せて、私も探すのを手伝ってあげる。手分けして探そう。アイちゃん、探すにしてもどうやって犯人さんを探すです？私たちどんな人かも知らないですよ。勢いで出てきたけど確かにそうね。不審な人物なんて言ったらキリがないでしょうし。あら、あなたたち、こんなところで会うなんて奇遇ですわね。おお、あなたは確かいつぞやの中古ゲームショップの店員さん。その説はお世話になりましたでしょ。おかげであの後盗まれた商品も戻ってきたんでしょ。戻ってこなければ最悪店を閉めていたところでしたわ。それは何よりだよ。たくましいというか、ちゃっかりしてるというか。けどこれを私たちじゃなくてビーシャにあげてくれないかな。泥棒ネズミを捕まえられたのはビーシャのおかげなんだ。おー、そうだったんでしょの。けどそれはあなたたちへのお礼だから、そのまま受け取ってほしいでしょの。ビーシャ様にはまた別のものを用意しましょう。ならこれはありがたくもらっちゃうね。そうだ、ダメ元で聞きたいんだけど、見慣れないゲーム機を持った怪しい人を見かけなかったかしら。見慣れないゲーム機でしょ？それってもしかして白くてオレンジ色の渦巻きマークがついたやつでしょ？どうしてわかったですか？キュウコさんすごいです。中古ゲームショップの店員を甘く見ないでもらいたいでしょ。これでも歴代のゲーム機は全てそいつの見た目と向かっていた先を教えてくれない？私たちそいつを探してるの。いいですわよ。けどこの私が知らないあのゲーム機は何なんでしょうの？試作品にしてはちょっとグルメのデザインで人気を入ってたでしょ。それがたまたま拾ったやつだから、私も詳しいことはわからないんだ。なら取り戻した後私に見せてくれない？これで昔はハード鑑定士チューの二つ名で呼ばれていたんでしょ。確か中古の話だといかにも忍者って感じのロボットがこの先に向かっていったのよね。忍者、忍者。アイちゃん、もしかしてあいつじゃないかな。ほら、アイちゃんがドジ踏んだ時にマジコンドを助けに来たやつ。だからその言い方やめなさいって。こっちだって好きでドジ踏んだわけじゃないんだから。ごめんごめん。けどあいつが犯人なら見つけるのに好都合だわ。急ぎましょう。